ければ。痛いなら辛いって言えよ。俺もみんなも絶対お前を助けるから。俺だってカケルが悩んでること知らずに笑ってたくないんだよ。俺だって母ちゃん毎日うるさくて、勉強しろだの部屋片付けろだ、毎日面倒くせえって思ってるよ。そんな当然だよ。